皆さんこんにちは、ドイちゃんです。今回の動画はですね、ドイちゃん教えて、ドイちゃんテッククリニック第9弾ということで、早いこともう第9回目となりました。今回の動画もですね、様々な質問、皆さんからいただいたものをですね、まとめていくつか、紹介していきたいと思いますので、ぜひ最後までご覧ください。それでは見ていきましょう。さて、まず一つ目の質問はですね、自転車の逆走についての、罰則はどうなってるのかということですね。これ煽り運転に該当するのかということなんですが、煽り運転っていう一つの言葉だけね、ピックアップしてしまうと、後ろから煽られてるわけでもないのに、なんで正面から来た人が煽り運転になるんだいっていう感じになりそうなんで、煽り運転イコール妨害運転っていうね、項目に入ります。なので、一応道路交通法の中では自転車も妨害運転に属することになったようですね。なので逆走、幅寄せ、あとは自転車のベルを執拗に鳴らすなどの行為が、摘発の対応に、対象に、なるそうです。ですが、一応何ですか、証拠を持ち込んでもっていうところだと僕は思うんですよ。結局そのどういうふうに証明するかっていうことが一番大事で、ただ映像を持ってったからじゃあいけるかっていうと、人と自転車なんでナンバーがついてるわけでもないですから、なかなかこうそれを、証明する、立証するのが難しいのかなというふうに思いますので、もしねそういう危険な運転をしてる人たちがいたらですね、もうその場で注意して、もうその場で収めるのが一番いいんじゃないかなと思うんですよね。もしぶつかられたりしたらね、これは問題なので、その場でもう取り押さえて、警察の方が来るまでね、しっかりと確保して、で映像とともにですね提出するっていうことをすればですね、間違いなく、勝てると思いますので、この辺は今後、そういったシチュエーションに遭遇した際にね、今回の内容をですね参考にしてもらえればと思います。続いて質問2、サドル沼から抜け出す方法、サドル沼にはまってしまいましたっていうね、そんな質問でございました。どうやって抜け出すかってことですね。これも端的にいきたいと思うんですが、1、ID マッチのようなバイクフィッティングを受講する、バイクフィッティング受けましたかね。これバイクフィッティング受けてないとなかなかね、答えが出にくくなってくるのかなっていうふうに思いますね。よほど感覚がある人だったらもう別に悩むこともないと思うので、結構何ですか、いろんなこだわりはあるんだけど、その正解にたどり着くほどのセンサーがお尻にないのか、もう何を使っても極端にダメなのか、これもどっちかだと思うんですけど、自分が考える理想がここにあって、こういうサドルがあったらいいんだけどな、でも体ってその可動域の違いでサドル選びを間違えてしまうと、どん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 こうわけわかんなくなっていくと思うんですよね。なので理想プラス、フィッティングを受けてデータ化して、その数字とともに、このサドルが合いますよというアドバイスを受けてですね、要はその範囲を狭めていく作業をこのバイクフィッティングを受けることによって、できるということなので、多少ね費用はかかるんですが確実性はありますよということでね、紹介させていただきます。あとはですね、ショップに行ってテストサドルをですねレンタルして、いろんなサドルを使ってみるっていうのも、一つの方法なのかなと思っております。もしかしたらもうね、そういったテストサドルを使ったっていう経験がもうすでにあるのかもしれませんが、ショップによってね、全国各地で取り扱ってるサドルっていうのは全然変わってくると思うので、気になるサドルを置いている、テストサドルとして置いている場所があるとしたらですね、そこに問い合わせてですねレンタルできるかどうか確認しつつ、それを使ってみるっていうのも一つの方法。そしてこちら最後になるんですが、ウェブに記載されている消費者が書くレビューやオフラインのコミュニティやビューサイトを参考に選ぶのも一つの選択肢かなと。これは本当にインターネットで買う場合に特化した話になってくるんですけど、そういったことを参考にして買ってる方も、選んでる方もいるというふうに聞きましたので、こちらもね何か一つの参考として、選択肢に入れておいてください。そして最終的にはですね、やっぱりショップの方と一緒に二人三脚で、相談しながら、今回質問いただいた方のですね、悩みをですね解決に導いて、解決に向かっていけるように、
ショップの人たちと、やっていくっていうのも大事なのかなというふうに思うので、今回ね4つほど紹介しましたけど、これを参考にですね、ぜひあのサドル沼から脱出して気分爽快に最後にできるようになるといいなというところでね、参考にしてみてください。質問いただきましてありがとうございます。続いてスマートトレーナーの質問です。ダイレクトドライブ方式のスマートトレーナーでフレームにダメージはありますかということですね。まあ、自転車をスマートトレーナーにつけた時にダメージってありますかってことですよね。これほとんどダメージを与えないと言い切れると思います。普段ですね、まあ、ホイールを実際に固定してじゃあダメージきますかっていう話になってくると思うので、ホイールを固定する場所に、まあ、ローラーが固定されるだけの話であって、まあ、心配なく、まあ、お使いいただけると思います。もちろんね脱着時に、まあ、傷をつけてしまったりっていうそういったダメージはあるかもしれないんですけど、普通に乗っててそのローラーがつく部分が損傷していくってことはまず考えにくいです。ローラーって基本的にこう固定式のローラーってずっと負荷をかけ続けてしまうので、まあ、大小あれどチェーンがずっとねそのテンションがかかりっぱなしになるんですよ、実装と違って。なのでチェーンに対する負担はね、実装よりもだいぶ増えますので、この辺はね注意していただければなと思います。続いて質問4、スポロケットチェーンを300キロごとに取り外して洗浄すると軽くなるということでいつも実感してるそうです。周りからはこういった作業をしている私は驚かれます。私は変態なのでしょうかというね、はい、質問いただいております。多分、まあ、変態の部類におそらく入ってくるんじゃないかなと僕は思いますね、いい意味で、はい、ですが、まあ、洗浄することはね、とてもいいことだと思います。やっぱり無駄な、ね、出力を抑えられますし、そしてチェーンリングとかカセットとかね、そういった摩耗するところが、汚れてる状態と綺麗な状態で走ってる状態では摩耗する量がね全然違うので、この辺はかなりプラスに働くポイントです。対してデメリットなんですけど、もし水洗いする場合はね、水分の拭き取りが、まあ、足りずにですね、拭き残しで錆びないようにすることがもちろん必要になってくるっていうことと、そしてこれ最後ワンポイントアドバイスとしては、今現在ね、チェーンにワックスを塗るっていう、インストールするっていう作業、まあ、よく聞くと思うんですけど、これをやるとね、汚れのつく量っていうのがチェーンルーブに比べると全然違うので、これをやることによって汚れの度合いがですね、そのやるかやらないかでは全く異なってきます。その清掃と洗浄する頻度も、低くなってくると思うので、これはね、ぜひ僕が使っているシリカのワックスは、ね、とてもいいですけど、こういったワックスを使って、その清掃しなきゃいけない頻度をこれから下げていくっていうこともね、今後の課題にしてみてはいかがでしょうか。はい、質問いただきましてありがとうございました。はい、続いての質問です。リアディレイラーの交換時期についてプーリーとは分けて考えるべきでしょうかというね、質問いただいております。これね、分けて考えていただいていいと思います。基本的にはね、最初にプーリー、そしてディレイラーの順に交換時期がやってくると思いますので、特にね、消耗が早いのは、プーリーの上側についているところですね。チェーンの動きを左右する一番大事なポイントとなります。ここはね、結構削れやすいので、ここの摩耗時期、摩耗具合を見ながらですね、まあ、プーリーは交換していただければいいのかなというふうに思います。あとは、まあ、汚れがね常についているような状況だとどれぐらい摩耗しているかも分かんないと思うので、この辺は結構、まあ、こまめに洗浄していただければなという、ポイントでございます。あとはですね、プーリーとディレイラーの本体の接合部分に装着されているスプリングであったりとか、あとはそのスプリングっていうのはね、ディレイラーの中に入ってるんですけど、これがね、要はディレイラーがこう引っ張られて戻ろうとするスプリングですね。このスプリングだったりとか接合部分にガタ、隙間とかガタが出始めてしまったら、おそらく変速が安定しなくなってくると思うので、それは交換時期、まあ、ディレイラーの交換時期と考えていただいていいと思います。まあ、物理的な、外傷、外からのね圧力がかかって壊れてしまってるようなパターンとか、なんか曲がってしまってる、ケージがもう曲がってしまってるみたいな状況の場合はケージだけ交換できるパターンもあるんですが、まあ、それ以外の場合はね、もうディレイラーそのまま交換してもらった方がいいのかなというふうに思います。あとはですね、まあ、ディレイラーの新型モデルの登場により、まあ、アップグレードのタイミングで交換っていう形も、家族に対してね交渉しやすいと思いますし、まあ、壊れる前にね3年から5年で登場する新しいものにね交換するっていうこともですね、まあ、トラブルを未然に防ぐという意味ではいいかもしれないですね。はい、質問いただきましてありがとうございました。
続いての質問は、スラムのブレーキシステムにバイク用のオイルは使えますかということですね。これはね、バイクの重さと自転車の重さで全然違いますし、キャリパーの大きさも違いますし、そもそもそのバイク用のオイルを自転車に使ってしまうと、そもそものそのブレーキキャリパー自体がそのオイルの圧に耐えられないっていうことがあるようです。なので、もし使ってしまった場合ですね、シールの部分からオイルが漏れ出してしまったりとか、要は圧に耐えられないってことですよね。そういったことで破損してしまう可能性があるので、使用しないでくださいということでした。プラスアルファでね、今回はバイク用のオイル3種類ありますので、こちらもね、ちょっと簡単にね、説明させていただきます。まず1つ目はドット4。これはですね、自動車用のドットオイルと同様に一般的なバイク用のドットオイルです。耐熱性が高くて、一般的なハイドロリックブレーキシステムで広く使用されています。2つ目がドット5。ドット5はね、ドット4と違って、オイルのベースがシリコンになります。それと、一部のね、バイク用のハイドロリックシステムで、ブレーキシステムで使用されているようです。シリコンベースのオイルの、利点としては、一般的に水分に対してね、安定しているということと、ブレーキシステム内のサビなどにも強いというふうに言われています。3つ目、ドット5.1 です。ドット5.1 はね、結構いろんなバイクに使われているオイルなのかなと思うんですが、高い耐熱性を持つバイク用のドットオイルです。高温環境や過酷な条件下でも安定した性能を発揮し、一部の高性能なバイク用のブレーキシステムで使用されていると。なのでレース用とか、あとは、オンロードのレーサーとかですかね、すごくハイスピード域で走るようなバイクにはこういったオイルが、採用されているということでしょう。そして、ミネラルオイルをですね、実際にスラムのブレーキシステムに使うとどうなるかということですね。まず一つ目、ブレーキ性能の低下。これはね、著しく感じるでしょう。ミネラルオイルはですね、ドットオイルとは異なる性質を持ってます。ミネラルオイルをね、使用すると、ブレーキの応答性や制動力の低下が、懸念されます。これはですね、もともとスラムのブレーキキャリパーっていうのは、そのドットオイルに、特化して作られているものなので、構造的にね、ミネラルオイルを使う構造ではないということでしょう。オイルの、キャリパーのね、中身のその、構造自体の話はですね、そのエンジニアじゃないのでマップとかがない分、ちょっと説明するのができません。説明することができません。なので単純にね、ミネラルオイルはスラムのブレーキシステムには対応しておりませんということで、メーカーのね、発行している説明書に沿ってですね、使用していただければというふうに思います。それプラスアルファでね、そのミネラルオイルは入れても、おそらく作動することは作動するような感じなんですけど、シールにダメージを負ってしまったりとかっていうことで、オイルの漏れが生じてしまう可能性がありますということです。なのでね、やっぱり使わない方がいいですね。あとはね、これ3つ目、メーカーの保証の無効化。要は、スラムのブレーキはね、通常ドットオイルが使用されるわけで、それを使わずに破損してしまったり、故障の原因になってしまったという場合は、これはもう保証の対象外になってしまうので、これもご注意いただければなというところでございます。ということでね、今回説明した内容、本当にですね、ブレーキの取り扱い、十分に注意して、やってみてください。さて皆さん、今回もね、かなり濃いめの質問がたくさん寄せられました。そのうちのね、一部なんですが、ありがとうございます。いつもね、皆さんのためになるように、お答えさせていただきたいと思ってますので、ぜひ今後も懲りずに、たくさんの質問投げかけていただければと思います。ということでね、今回の質問、動画もですね、参考になったと思っていただけたらね、ぜひともグッドボタン、そして GCN JAPAN のチャンネル登録お願いいたします。それでは皆さん、次の動画でお会いしましょう。さよなら、バイバイ。